作戦の部下ということで、今回はスケール練習のコツという内容をお送りしたいと思います。サックスのミキです。まあサックスですね、初心者から始めていろんな練習をしていくと、まあスケール練習をねすることになります。スケール練習、まあスケールというのは音階のことですね。ドレミファソラシドですね。これをいろんなキーでね、まあ、やっていくわけですけども、最初はですね1オクターブでね、今吹いたようにドレミファソラシド、まあ、こんな感じですね。1オクターブで吹いていくと、ドからド、ファからファとかソからソとかね、そんな感じでやっていきます。で慣れたらそれを2オクターブに増やしたりとかね、例えばこんな感じですね。今、まあちょっと、ドからド行って、そのドに行って、で、さらにレまで行きましたけど、で、下も C まで行きましたけど、まあ大体2オクターブですね。まあそういうのをやって、で、それができるようになったら、さらに、サックスの音域全体で行くと。低い C フラットから、上のファーシャープまでの音域で、まあサックスは通常音域ですから、まあその中で、吹いていくと。例えば C だったら、こんな感じでね、だんだんこう難易度を上げていくわけですけれども、まあ全体に言えることなんですけれども、スケールってこうなかなかですね皆さん手こずる人が多くて、こういうあの単純にこう上がったり下がったりっていう機械的な練習っていうのは、まあ人間はねもともと苦手ですよね。で苦手だから、まあ練習することでそのコントロール力が身について、コントロール力が身につくっていうことはいろんな楽譜に対応できる力が身につくっていうことになるんですけれども、そこでですねちょっと覚えておくといいですよというスケールをマスターするためのコツをですね今回ご紹介したいと思います。結構ですねベテランの生徒さんでも陥ってるポイントなので、この点をですね意識しておくと、まあスケール練習というのは結構長い期間スケール練習をやめるということはないですよね。まあ僕らみたいにですね、まあプロで何十年でやってる人でもですね、スケール練習はまあ僕の場合は特に今でも、やりますし、まあやらないとやっぱりすごい衰えてきますから、あの楽器下手なっちゃうんで、まあ、必ずやってるものです。だからそういう風に、まあ、長い期間ですねずっと付き合っていくものでなんですけど、単調がゆえにですね、まあ、ちょっと飽きやすい、こういうスケール練習にちょっと刺激を与えるというか、長く付き合っていくため、あとしっかり飽きずにマスターしていくためのポイントを今回お伝えしたいと思います。スケール練習でちょっと悩んでるという方はぜひ最後までご覧ください。このチャンネルはサックスが本気で上手くなりたい人のために様々な情報を発信しています。チャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。それでは本題入りたいと思いますけれども、こちらにねちょっとした表を書いてみました。それで最近ですね、まあサックスをですねもう何十年と吹いてるベテランの生徒さんがいまして、その人にレッスンでスケール練習をやってもらってるんですけれども、まあ、ある時ですねちょっと質問しました。前調の音階でどこが苦手ですかって聞きました。こちらにですねちょっと表を書いたのは、フラットが0個、フラットシャープ0個のね C から始まってフラット1個の F で2個目の B フラットみたいな3、4、5って増えていって、シャープが6個、5個、4個、3個、2個、1個みたいな感じでね、まあ、よくあるこうスケールの順番です。これまあメジャースケールの場合ですけどね。でこれを全体見渡した時にどの辺が苦手ですかって聞いたら、このシャープの方ですって答えたんですね。まあそういう方がですね、まあ他にもね結構いるんです。前半は結構得意だけど後半が苦手ということで、でその方にですね、まあアドバイスしたのが、それはですね、多分上からばっかし練習してるんじゃないんですかっていうことを言いました。つまりですね、この丸1からね4まで書いてますけど、丸1の順番でばっかしやってないですかって言いました。それはですね、まあ人間はですね本読むときにですね、まあ上から下ね、読むとか、もうちょっと叩き込まれてますよね。その習性が身についちゃってるんで、音階も上から下まで吹くんですけど、常に上から吹くと。でこれ譜読みにも通じるんですけど、楽譜があったら大体前半が皆さん得意で後半が苦手なんですね。それはですね何が原因かって言ったら、その練習の順番を変えてないこと。だからその前半が得意ってことは、前半にですね、まあエネルギーを持った状態でですね練習するから前半は得意になるし、例えば練習してて詰まったら
吹き直すっていうのも、前半だと体力があるんですよね。で、後半になるとだんだんそれがめんどくさくなってくるんですよ。だから、めんどくさくなるってことは練習量が減るってことなんで、後半は必然的に苦手になるということがもう多々あります。で、僕も学生の時にそういったことがですね、まあ僕学生指揮者とか高校生の時はブラバンでやってたんですけど、合奏でですね、後半からですね、だんだん戻っていく練習とかにいっぱいやってたんですね。それは前半ばっかし練習しちゃうっていうね、修正があるからです。で、この音階も一緒で、だいたい音階ってその上からやっぱりその C からね、やるもんやって、まあ、思うじゃないですか。で、それでやったらですね、フラット系はですね、結構頑張って練習できるんですけど、後半のシャープ系になるとですね、もう体力がですね、残ってないみたいな感じになって、さっき言ったようにね、練習量が減ってしまうと。で、苦手なとこが解決しないまま、疲れて終わりみたいなね。で、早く曲吹こうみたいな感じに、どうしてもなってしまいます。じゃあ、まあ、どうしたらいいかってことなんですけれども、こちらに書きました。ざっと練習してから自分の苦手の多いところを集中的に練習するということですね。で、今の生徒さんのケースでしたら、丸2のようにですね、下から、だからシャープ1個の G からですね、逆に吹いていくと。で、これをやって、で、次の日練習するときは、また1番からやって、で、次の日練習するときは2番からやってみたいにですね、こう、互い違いなんですね。上から吹く、下から吹く、上から吹く、下から吹くみたいな感じでね。やると、まんべんなく練習できることになります。場合によったら、シャープ系がほんまに苦手っていう場合は、もうフラット系とか置いといて、3番のようにですね、シャープ系のみを練習すると。ゴリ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 ね。で、もしくはフラット系が苦手という方は、シャープ系を置いといて、4番のように、フラット0個からフラット5つまでをね、ゴリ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 練習すると。それをもう1週間とか2週間とかある程度やってから、また1番のように吹いてみる。ね、2番のように吹いてみるっていう風に、常にまんべんなくまんべんなく練習するようにします。じゃあですね、結構思ったより、マスターする速度上がると思います。で、これはですね、まあ、ある程度、その1番でやった方がやるといいかなと思います。やっぱりそのある程度全体を把握するまでは上からね、あの同じ型で吹いていく必要はあるかなと思いますから、そういう風にやってもいいかなと思いますね。まあ、もしくは最初は例えば1番で全部吹いてから、今度は4番集中的にやって、で3番を集中的にやって、でそれで1番やってみて、だいたいまあ全体分かってきたなと思ったら2番を今度いっぱいやるとかね。まあそういう風にこういろいろこうパターンを入れ替えてやってみるといいですね。で、ここにちょっと書ききれなかったんですけど、上からですね、1個飛ばしで吹いていくと。フラット0個 C ですよね。で、1個飛ばしたらフラット2個の B フラットになりますね。で、B フラットは C の全音下になりますね。で、もう1個飛ばすと、フラット4つの A フラットになる。これは B フラットがまた全音下みたいな感じで、違った風にね、吹けます。で、さらに慣れてきたら、今度は C から半音ずつ降りていく。だから C 吹いて、B 吹いて、B フラット吹いてみた感じで、もうこのフラットシャープの順番を無視して、半音で転調していく。半音下がっていったり、半音で上がっていったりね。そういうのもさらにやるといいかなと思います。で、そうやってですね、まあ、こちら星印に書いてますけども、俯瞰的に計画的に練習してみてください。例えば、今月はもう2番のパターンばかしやってみようとか、次の月になったら1番と2番互い違いとかね。で、まあその出来具合で3番4番をこう1週間こうやってみるとか、そういう風にやると結構刺激が入って、苦手な指もですね、こうスッと向き合えたりするようになりますからね。同じ順番ばっかしやってると苦手な指使いってもう嫌になってくるんですよ。ただ順番入れ変えると苦手な理由とかがですね、結構スッと見えたりするんで、ぜひやってみてください。で、こういうのを盲点をね、こうずらすって言って、コーチングの用語でスコトーマを外すって言うんですけどね。まあそんな感じで、このスコトーマを外すっていう視点でこのスケール練習をぜひ取り組んでみましょう。あと普段の譜読みにもぜひ取り入れてみてください。ということで、こんな感じで実際のですね、レッスン現場で、起こったことをですね、元に、まあ皆さんに有益な情報を出していきたいと思いますので、今後も楽しみにしておいてください。あとサックスに関して何でも質問はですね、 YouTube のコメント欄の方に書いてください。随時こうした動画とかテキストで返信していきます。あと質問コメントにですね、優先的に返信してほしいという方、あとはこのチャンネルを応援したいという方はですね、ぜひチャンネルメンバーシップの方もご登録ください。サクセの